えすら決めねえかと、マジで超えちゃうかも、負けたら。SKJ ビレッジ、はい、おはようございます。 SKJ ビレッジです。セットとさよそう、キングです。はい、本日のスマブラは風デスマッチ、はい、ということで端っこ風流れてますんで、なるほど、端っこ行って樽入ったら撃墜すると、なるほど、ステージになっております。これでいかに真ん中を取れるかということです。あー、おもろい。なるほどですね。これ戻れないやつもいんのか、多分最強キャラサムス行かせていただきます。おお、風にやられそうなイメージある。これはかなり、もう一応真ん中で落ち着いてからね。そどれ、なになになに、どうしたナイスイン。どっちも行くんかい。来ればいい。はい、なんだよ。受け身を、受け身を取ったらもう、それは君は、君は勝手に入るみたいな。あ、まあ、受け身力のイタリア力じゃなくて、受け身力なら別にいいよ。おお、その、あっぶねえ、その領域を残すのは初。お前ね、はい、待って、俺は、俺は勝手に入るんだ、お前は。後付きなんかで多いな。入り勝ってますから。君のおもろいから。入り勝ってます。普段は何もできないけど、今日はすっげえできる気がする。よし、スタート。氷はこれでもう釣ったじゃないの、帰ってこれるかい。頑張れ頑張れ。あ、あれ、ちょっとかわいい。宇宙ではこんな風の吹く星もありますよ、いろんな星に行って。いや、めっちゃムカつくわ。こんなにムカついてるの久しぶりだわ。頼む、話してよ。はい、糸が見たいところ、ピクミンがこちら。まあ、つきます。意味ないもん、ピクミン。つきます、一応つきます。ついたっていいよ、ダメージ関係ないからね。ダメージは食らいます。さあ、ここが最強というか、うわぁ、これはめっちゃ取って、じゃあダメージも意外大事だな、めっちゃ。なるほど、やばい、別にでもピクオリそんな強くねえわ。さあ、走ってる間ピクミンを避けることはできませんからね。飛ばして、で、はい、これも同じ話。ビビビビビュー、これも実は同じ話。たまにこれ出して、ビビビュー。あ、そう、上ビール。ちょっと休んでるよ。帰ってくんな、帰ってくんな。重たい、重たいから、一緒に食うと。帰ってくんな。あーい、やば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 いって。ビュービュービュー、うー、後付きさして、いや、キンボマジで、ここにウンコを置いといて。さあ、でも可能性はありそうです、これ。ウンコ置いて、あ、じゃあ、やばいやばい、めっちゃうまつくね。それはまあ、いや、待って、最強からってことでいいかな。サムスお任せ出たんだけどね、あの地獄を抜けられるやつだけ行きな。あ、じゃあ1キャラいたわ、いました。あ、じゃあ一応とりあえず使うけど、今次に。あ、いいっすよいいっすよ。バカでよかった。いや、強っ強っ、そのムーブ強いな、そのムーブ使おう、それ参考になった。スタート。苦しくなそうだ。ここ、ここ、落ち着けば、落ち着けば死ぬことはない、ここ。おぉ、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 バカにも負けるやつはいいのか、一応。おぉ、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 起き上がらせねえから、起き上がらせねえからな。そう、起き上がりませんよ。残酷だよ、なんかわかんねえけど。取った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 。押し込まれた。最強ギャラやん、バルコ。頭使わないでも、とりあえず勝てるわ、こいつは。バカでよかった、分かっといた方がいい。バカでよかった。まあでも、うん、1個いるんで、俺がこれ来たらヤバいなってやつはファルコにも通用するから、それを、ま、出していただける。まあでも、それ出せばマジで勝てる。俺が思ってるキャラ出してくれたら、すごい、普通に褒めるわ、まずは。まずは褒められる、たい、じゃあ。バカかとは言いたくない、正直、キャラ選択したときに。まあでも、バカかっていうのはちょっと失礼だから、ないっていうことでしょ、その時は。
たわ、こいつだわ。マジです、それ。それマジ？マジ？思ったやつです。よーし！やばい！やばい、でもニバカが誕生する可能性もあります。いや、これは勝てると思う。いや、そう、マジ早いし、はい。スタート。ああ、いや、まだ、これが天才でしょ、これが天才でしょ、まだわかんないんで、それは押して、で、どうなるっけ、この後は。いや、まだわかんないです、まだわかんないです、まだわかんないです、まだ出てないんで、それは3択人気の強さでしょ、こいつは。もちろんで、君もそれでいけるか。よし、マジで勝てる、これ。君は下 B で戻ってこれるけど、あいつは帰ってこれない。おめおめおめ、よしよしよし、これマジでワンチャンある、ワンチャンある。ナイス地味に行け。これでもいい、これ今までやられてきたよ。押し込めナイス、勝てるようこそ。ナイス、勝った。わあ、やった！よ、最強キャラ。いや、これなんだ。よかったー。次がどうなるかと思ったけど。ということで、こっから飛び道具禁止でいきますか。飛び道具が強いんで、まあ。確かに。王道できたか。待てよ。脚力できたわ。デッキでいうなんかスタンダードデッキみたいなやつできたな。チャレンジングピックだな。なんかもうちょっと言い訳入ってて。早いよ。なんかチャレンジングとか言わなくていいもん。言い訳じゃないやつ。なんで言い訳以外なんかあるのかなっていう意味は。これ負けてもしょうがないよね。どういう意図で取ったのかという。まあまあ。じゃあいきますよ。はい。スタートのチャレンジピック対王道ピックで、まあ勝って当然ってことはね、俺が。いや、全然そういうわけじゃないです。そういうわけじゃないか。そういうわけじゃないですね。飛び道具がないと最後の詰めがむずい。落ちなきゃいいだけ。こうして。何してんだよ。何してんだよ君は。いいねだそれは。待ってば。待ってていいよ。ナイスブレーキ。アーマーやばいね。そんな苦心。ボーン走ってきて。うわー。あんまり吸い込めないっけ、カービィって。相手息ありだもん。ああ、だって、風はもっと強いのが横に吹いてますから。でも大丈夫、進化、チャレンジピックやな、しょうがない。チャレンジピック、チャレンジピックやった。俺、先にはチャレンジピック。チャレンジピックを禁止していいか、じゃあ。何がでもチャレンジだろ。いや、チャレンジピックの次の回はチャレンジピックできないっていうルールし。あ、じゃあ俺、理論上はないっす。いや、チャレンジピック候補にはできるな。いや、それ、今後。これ、チャレンジピックできないかいね、これ。これ、できないかいっていうか、それ、俺、理論上毎回できるわ、それ、順番的に。勝てばいい、勝てばいいじゃん。勝ったらできるか。勝ったらできる、勝てばいい。勝ったらできる、勝ったらできる。今回の、俺はまあ、じゃあ、挑戦者です。あ、ガチピックね。いや、挑戦者です。ガチンコで来たな。まあでも。ガチピック、これ。ガチピックっぽいな。いや、それ、頭かっちゃう、マジで。言い訳させろ、俺。さあ、どうまあ、両者、早いですかね、足、一応、これ。もうやべ。ただマックの方が一応アーマーがあるんで。おお、うわっ、おお、あれがうまい。一応外にお互い出て、うわっ、めっちゃ足速いの、足速いの正義だ、マジで。マックも足速いですか、そういう意味では。そうか、そうです。この読み合い、アルゴンキックで戻れるな。バーチクカード、これでオーバーバイト。やべえ、三立てされた、やべえ、マックル三立てされたか。一回チャレンジピック行こう。いいな、いいよ、いいよ、いいか、一回ごとに。チャレンジピック早速分にはよくね、勝てるし。いや、それ負けた時やばいんだよな。それ勝っても別に負けてもいいのに。え、ほんとチャレンジピックかどうか。判断して、それは判断して。それは、ガチなのにチャレンジピックされたら困っちゃうからね、普通に。ガチです。ガチでした。ガチ同士です、これ。これガチチャレンジ判定士いんのきついな。ガチ同士の戦いです、これは。それで回るの強。それきつ、そこにいられると。うわー、こいつゴリラ攻撃だ。マジかよ。いいよ、ワード強いな、あそこ。後ろ、あれー、見てくれ、投げがダメだ。一応やすこチャレンジ成功。もったいねえ。これきついか。あ、これはきつい。帰りようがねえ。うわー、超強い、そいつ。お、チャレンジ勝ち。
もうチャレンジ薬品寄ったね。おめでとう、そういうの見つけて。よくチャレンジした。お前の時だけいいじゃん。チャレンジ薬品寄ったね。おめでとう、そういうの見つけて。よくチャレンジした。お前の時だけいいじゃん。あ、じゃあガチ行くわ。うわ、それいかついわ。いや、これ勝てないし、さすがに。よし、スタート。はい。あ、やばい。逆か。バイバイ。してそれはもうどう2発あったらさ、あ、起き上がるときに2発あるとこれ出されたら負けだと思ってほしい。ほっとけほっとけ、もうナイスナイス、ほっとけるかな、これうわナイス。それ止まれんの強くないのか。えっ、止まれんの。それは自分の自分次第なんや。えっ、その少しやばくない。ナイス。あっ、これも、あー、あれも無理だわ。一旦出した。でも読み合いで勝ちはあるわ、普通に。確かに。ビュッビュー。え、なんで、なんか、いやーし、ちょっとは耐えたけどね。いやでもちょっと年齢はさすがに。いや、強いわ。え、じゃあ絶対勝ってよ、頼むよ。いや、それはチャレンジ勝てるからチャレンジピックなんで、チャレンジピックなんで。これマジチャレンジピックなんで。ナイス。はい、スタート。はい。横尾、あれ完全無視して戻りますと無敵で。はい、バイバイ。でもバイバイです。すごいです、すごい、これやばい。はっ、ていえんかよ、キモー。バイバイ。これ横に突っ込んだ話じゃない。もったいねえや、勝つためには。勝つためにはもったいない。よしよしよし、あと4枚しかない、羽。横見に透かされて。バイバイ。あー、バイ。じゃあもういいっすか、メンメンは。あ、いいっすよ。もういいっすよね。それですよ。普通に賢いわ、なんか賢い。いや、チャレンジしな、これ強制チャレンジ。賢い、賢い、メンメンは。賢さ出た。いや、ダメ。進化の賢さが出た。よくない、よくない。やろうやろう、メンメン相手に。絶対、あ、ホエスラかかせたい。マジで腹立つ。ホエスラ、メンメンに勝とう、マジで。吠えちゃうかも、負けたら。進化は俺の代わりにやってくれるだけだから、別に負けても俺のせい。いや、そうなんだけど、そうなんだけど。俺、ホエスラ練習しようじゃ。メンメン、単純に。いや、ホイズラ書いたもんないから。これ。むずいな。あ、さっきの思い出すサヤカツの顔。あれ、ホイズラではねえか。そちらで。ありがとうございます。ありがとうございます。俺の二の前になって、俺か、マジで、シンが負けても俺のせいなんで。ホイズラ。ダメだな。いや、ホイズラむずいな。ホイズラ負けた時にやってくれるんで。でも、なんか急には出なくね、ホイズラって。あ、スタート。はい。読んだら意味ないんだよ。ビュッとして。あー、もう行きぐらいは、行きぐらいは。ナイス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 。ビュッビューでビュッビューでビュッビューでファイヤー対決とはこれのことかって最後に投げてみましょう。ビュッ。はい、一緒にナイスナイスナイス。こっから。ナイスナイス、いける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 。ワッチャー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 。ビュッ。ナイスカポー。あ、でも危ねえ。ホイズラ練習しちゃっていいんだ。これで負けたら諦めて。いや、もうやんないっす。あれ？もうやんないっす。もうやんないの？勝てるやついない？強キャラ中 SS だから今。弱キャラでも勝ってくれ。キラはじゃあ強キャラ使ってないという認識なんだ。非常弱キャラ界のエース俺らは。じゃあまあ、じゃあ確定弱キャラでいくわ一旦。ないない、それいいっすよ、俺らのやり口それ。確定弱キャラ見れるんか。あー、デカクエル、デカクエル、これはだってデカクエル場所がもうないですか。ツーさんが押されましたから。確かに確かに、一番デカい人。いやー、スタート。ビュー。うわあ！乗ったな。格上はああやっていく。風に風。ビュー。風ビュー。何してんの俺は。どうして食える。ただ。おいよ。あ、入っちゃった。ああ。入っちゃった。ナイス。ゴー。あ、まビュービュービュー。勝った。そんなダサい天使がおるから、バーッとか言ってんだよ。お前天使、打天使。あ、ごめんなさい。打天使。まあでもリドリーに勝てるやついたら、でもサイキャラ使ったら終わっちゃうから、あ、いや、一回はそのアイディアを見せたい。まあでもアイディアリンク、これサイコから来いよ早く。ずっとチャレンジで、いや、一回アイディア見せたい。アイディア見せたい。見つけたのにまだチャレンジするんだから。
バイバイ。何が？何がバイバイ？バイバイ。うわー！サドルビーは。サド。フュージョン。サド。フュージョン。サド。フュージョン。まあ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 。上で準備してこい。上で準備してこい。上で準備してこい。バイバイバイ。バイ。バイ。うまい。普通にうまい。まあ一個尻尾強いわ普通に。あれ？あれ？オッケー。お前スマッシュバカやん。オッケー。何しに来たの？お前最強キャラで来い、それをやるなら。まあアイデアだけは出たわ。どれアイデア？まあ多分まあまあ多分自信にがないのよ、最強キャラって言ってるけど。いや、じゃあもう3人対戦いきますか、もう。これは最後に。チャレンジングピックして最後の最後だけど。いや、まあどうしてもその。でもチャレンジピックしかしてないんで、それは。別に今更と言ったと思うんです。その面白さをどうしても俺追求したいわ、ちょっと。ああ、ないっすよ。まあ、俺がつまんなかったみたいで。ちょっと嫌ですけど。あ、流れる進化。ああ。流れるシンカーとか言って。流れるプールでしか聞いたことないそれ。いや、それ溺れてるやん、シンカー。3人体制だと あの位置に出るんだ。ガオガイだったら多分全力で走っても無理よ、あれ。ビュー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 、強烈よー。お前リスペクトピックして。お願いできてて。チャンス、あいつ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 、大丈夫、あいついいか。ガオガイ、これがむしろ最強ポジだ、ガオガイの。俺分かったわ。来ないから、誰も。あ、ごめんごめんごめん。オッケーさ。貴重な距離。あんま戻ってくる気なかったみたいな。いや、お前あんなに頑張ってきたのに。あはははははは。お前も。俺二人で。うわぁ、もったいない。その本番がエグいんだけど。本番突破してくれ、君のバイクで。俺ではいけねえ。これいてぇ、言うとはナイス、リング最強でした、結果。最強です、これは。リング最強でした、これは。でも、ガイ良かったでしょ、ぶっちゃけ。考えは、アイディアは。いや、もちろん、もちろん。アイデアもいいし、チャレンジングなところもすごくいい。だから、うん、オールリスペクト。残念ながら勝ってはないというだけで、別に。それは別にいい。勝つ方の人じゃないもんね、シンカー。そうそう、リスペクト系だから、この人は。ナイス、ナイス。ナイス、リスペクト系というジャンルがあります。で、芸能界で言うから、これリスペクト系の人。勝たなくてもいい。うん、何してるかわかんないけど、偉いって言う、ね。ああ、森脇です。あ、マラソンの人。おっ。